WWS チャンネルをご覧の皆さん、つぼみ大革命の吉岡久美子と樋口みどり子です。お願いします。そうですね。私たちもあのテーマっていうか、はい、こんなジャケットになりますっていうのを見た瞬間にびっくりしました。全員がバラバラですもんね、衣装が。でも全員がそれぞれのなんか最強みたいな感じで、うん、まあ兵士がいたりとか、うん、まあみどり子さんはね武士みたいな武士なのになんかクマとかもついてたし、はい、可愛い装飾もたくさんあったりとかして、私はライダーっていうこのバイクに乗ってそうな女の子みたいな感じで、はいはい、なんかそれぞれがそれぞれの最強を表してる感じですね。で急に集まったら余計に最強に見えるみたいな、うん、がテーマやと思います。お、一言で言うとやっぱり最強ですね。それしかないです、ね、それしかないですし、はい、なんかこの最強っていうのは私たちつぼみが最強っていう意味もあるんですけど、うん、このアルバムを聴いてもらったら皆さんも最強になれるよっていう、うん、なんか強くなれるような感じに仕上がってます。私はあの衣装があの刀を背中に背負うスタイルだったんですけど、あのちょっと撮影の合間が空いてもちょっとあの刀を置けないみたいな時間があってはい、はい、もうつけたら取れない。そうなんですよ、まあ、結構、まあ、重量系の刀、本当の重みのある刀だったので、はいはい、なんかそれも込みですごい、なんていうんですか、重さと重みを感じたアルバムの重みをいや私はなんかその撮影じゃなくてレコーディングの印象的なことなんですけど、はい、なんかそのコロナが結構こうなってからなんかその順番にねレコーディングをしていく方式になったんですよ。今までは結構みんな集まってこうみんなで意見出し合ってああだこうだやってたんですけど、なんか1時間ずつ1人ずつレコーディングみたいな方式に変わって、だからあの出来上がりをね私結構最後の方が多くてレコーディング、なんか出来上がり聞いたらみどり子さんがね、はい、なんか能天気パラダイスとか、はい、なんかあのデモとは違うなんかセクシーな歌い方とかに急に変えてってみたいな、みどり子どんなレコーディングしたんみたいななんかあのあれなんですよ、うん、あもうちょっとじゃあ相手が行きましょうって撮ってたらそのノリがあったんや私はあの思いもよらない声が出て、そうそうそう、まさかのそれが採用みたいな、あ採用だったんやなんかその現場を見てないんでなんかびっくりして楽しめましたね、はい、私はもう本当に SNS で載せまくってるんですけど、料理にめちゃくちゃハマって毎日料理とかお菓子作りをしてます。もう本当にこれはほぼ毎日してるぐらいハマってて、すごいね、みどり子もね一回食べてもらってあのメンバーみんなにおもてなしを、してくださってもうあのこのねちょっとあの、うん、いただけると思ったらもう大量の料理を用意してくれて、しかもめっちゃいろんな種類がね、なんかおでんもあったり、給食のおばちゃんぐらい用意したからこんな鍋でめちゃくちゃでかい鍋で作ってくれていや本当に楽しいです。みどり子はなんか私はそうですね、あの自粛期間でなんかあの韓国ドラマにすごいハマっちゃって、ほんまや見てた、そうなんです、もうまんまとその見たらちゃんとなんていうんですか、チゲ鍋を食べたくなったりとか分かる、韓国料理食べたくなるな、そうなんです、ちゃんともれなく次の日むくむっていうそこまでが韓国ドラマ、そうなんです、うん、まあ、4月5月に予定してるんですけど、めちゃくちゃ久しぶりの大きい会場でのワンマンライブなんで、うん、ちょっと体力が心配っていうのはあるそうですよね、うん、シンプルに始まってみてすごいもう駆け回るじゃないですかね、ライブを動き回りたいって今は思ってるんですけど、うん、体力がついてくるかがもう勝負でもやっぱり会場に来た方をやっぱりね、なんかコール&レスポンスとかはできないと思うんですけど、まあ、なんか手振ったりとか、 なんか今できる最大限のことをしたいし、なんか、ね、このコロナ期間でさ配信とかいうのがこう進んでいったんで、配信でもたくさんの方に見てもらったりとかしたいですね。2025年やから、でも絶対すぐ来ると思うんで、なんかそれまでになんか大阪のアイドルといえばつぼみがいるよねみたいになっときたいそうですね、気持ちはある、ちゃんと大阪代表ですって言えるようにそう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 なりたいそうそうそう、なんかやっぱり大阪が盛り上がると思うんで、うん、やっぱ私たちが結成された場所なんで、はい、盛り上げていきたいですね。そうですね、千日前から千日前を担当したいですね届けます、千日前からはい、本当にいつもつぼみ大革命を応援してくださりありがとうございます。ありがとうございます。私たちもね、うん、最強のアルバムが出て、そうなんです、
抱えてこれからもね変わらず最強と言えるように、はい、突き進んでいきたいと思いますのでぜひ、はい、これからもよろしくお願いします。お願いします。そしてね皆さん聞いていただければもう強くなれますのでぜひぜひ皆さん3月3日発売最強つぼみデラックス聞いて最強になってください。お願いします。